はいどうもこんにちは、真壁です。真壁の米株取引というブログを書いていて、アメリカの投資家ジムクレーマーをフォローしています。また例によってニューヨークの日本総領事館の情報なんですけども、4月13日のニューヨーク州クオモ知事のメッセージ、1日あたりの入院者数、 ICU 利用者数、気管挿管者数は日々多少の増減があるものの、この1週間ほどは減少傾向を見せており、すごいいいですよね。退院者数も増えているっていうことで、すごいいいと思うんですよね。これらのデータを総合して、感染者数増大カーブは平坦化しており、最悪は終わったと考えているという、力強いメッセージが出ましたね。昨日の4月13日のメッセージ。で、ニューヨーク市のデブラシオ市長のメッセージ。で、先週の動画にもありました通り、この日から1日あたりの入院者数、ICU 入院者数、検査陽性率について発表するということで、その発表された数字はこれなんですよね。で、入院者数が383人。で、前日は463人だったと。で、ICU 入院者数は835人。前日は857人だったと。で、陽性率が 58.1%。前日は 59.3% ということで、すべての数字で良い方向に進んでいるということで、まあ、この最悪が終わった感があるのがすごい明るいニュースでありますよね。だけどもですね、まだまだもう死者数、感染者数めちゃくちゃ多いですよね。で、失業者数もどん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 増えてますし、多分また発表あると思いますけど、また悪い数字だと思うんですよね。で、決算シーズン始まりますけど、まあ決算もいろいろ悪いでしょうね。で、この中でジム・クレイマー何を言ったかというと、これですよ。クレイマー on changing attitudes っていうことで、で、先週までのクレイマー、前の動画にもありましたけども、2番底を試すでしょって言ってるんですよね。で、この昨日の月曜日の動画でも、もう2番底を試すのはイネビタブルだと思ってたと。もう避けられないことだと思ってたと。だけどちょっとチェンジアティチュードなんですよ。ちょっとその趣を変えたんですね。態度を変えたんですよね。状況はもしかしたらより希望が持てる方に行ってるかもしれないと。で、以前よりネガティブではなくなってきてるっていうことで、このポジティブ面を今回のマッドマネーで上げてるんですよね。で、そのポジティブ面を見ていきたいと思います。はい、ということでポジティブ面なんですけども、まずこれですよね。政府の 2.2 兆ドルありましたよね。以前動画にもしましたけども、この景気刺激策はいいよなと。で、これいろんなビッグビジネス、スモールビジネスでも助けるんですけども、これ一般の人には1200ドル、一人に1200ドル配るっていう。で、昨日僕トランプさんの記者会見見てたんですけども、ミューチンさん出てきて言ってましたよね。もうこれお金振り込んだよと。銀行にもう送ったよと。だから銀行がそれぞれの口座にどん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 もう振り込み始めるはずだと。でも水曜日にはもう入るんじゃないっていうことをミューチンさん言いましたよね。で、僕火曜日の朝に自分の銀行口座見たらまだ入ってなかったんだけども、もしかして明日入るかもしれないなと思ってこう待ってるんですよね。素晴らしいですよね。で、大人は1人1200ドル。子供がいればまた500ドル追加ということで、まあサラリーキャップあるんですけどもね。それはもう今週来るかもしれないって、おそらく明日とかなんじゃないかっていうことで、で、ツイッターとか見てたらもちろんほら入ったっていう人もいますよね。1200ドルもらったよっていう報告もあって、まあもらったらもらったで1200ドル足りないよみたいなことを言ってる人もいっぱいいるんですけども、まあとりあえず僕は楽しみにしてるんですよね。で、これありましたよね。先週フェッドの 2.3 兆ドルっていうのもありましたよね。でも実質無制限の弾薬ですよね。で、これ前の動画にありましたけども、クレイマーウェーイって言ってるやつですよね。で、今回のマッドマネーでもですね、もうここでもうボタン押しまくってますよね。これ銃とかバズーカの音をバンバンバン押しまくってますよね。これやったやったっていうことで、だからこれ政府もフェドも同じ方向を向いてて、経済を沈めさせないためには何でもやるという姿勢を見せてると。これは素晴らしいっていうことですよね。それでこういうポリシーがどんどん出てきたんで、で、そのセンチメントとしては SP500 が2000まで下げるんじゃないのっていう、そういうことがあったんですよね。だけどその危険性が少なくなってきたんじゃないやっぱりってこと で、ジム・クレイマー参照してるのがこのゴールドマン・サックスのアナリストデイビッド・コスティンさんなんですけども、まあ、ジム・クレイマー大好きなアナリストの一人だって言ってるんですけどもね。で、この人言ってるのは、このポリシーアクションは、そのダウンサイドはね、S&P500-2000 ぐらいまで行くんじゃないかと、そのぐらいは下がるんじゃないかと思ってたんだけども、is no longer likely ですよ。そうならないんじゃないかと。この歴史を類を見ないポリシーサポートは、そういうダウンサイドのリスクをめちゃくちゃ減らしたんだと。でも S&P500 をですね、ベアマーケットテリトリーからこう上げたんだってことなんですよね。で、この人結構極端で、こう S&P500 3000まで伸ばすんじゃないかって言ってるんですよね。で、3300だったのが、その大底の時は2181で S&P ですけども、これまあリスクとしては2000まで行くリスクはあったってことですよね。だけどこういうその無制限の弾薬とかで、そのリスクが著しく少なくなって、で、このデイビッドさんは年末までに3000まで戻るとさえ言ってると。
で、ジム・クレーマーはさすがにそれは行き過ぎじゃないかって今のところ言ってるんですけども、でもデイビッドすごい賢いやつだから、そいつの言葉に傾ける意義はあるって言ってるんですよね。まあだからそのコンビネーションですよね。政府の 2.2 兆ドルとフェドの 2.3 兆ドルをもうこれはもうめちゃくちゃ強力だと。実質無制限の弾薬だってことですよね。で、これですよ。石油の減産の合意ということで、で、週末にトランプ大統領とサウジアラビアとロシアとの交渉もあって、OPEC プラスが歴史的な石油減産に合意しましたよね。で、ジム・クレーマー曰く、これ石油価格を決定的に押し上げるまでには至らないんだけども、でもこれで石油業界はある程度一息つけるはずだと言ってるんですよね。で、あと悪い面としてはこれワクチンないですよね。で、ワクチンなくて、しかも時間がかかると。だけど、ポジティブな面として言ってるのは重症患者に光が出てきたってことなんですよね。で、ジム・クレーマー取り上げてるのは先週のレムデシビルのいいニュースですよね。で、これニューイングランド・ジャーナル・オブ・メディスンっていうすごいいい雑誌に出た論文なんですけども、先週出て。で、このギリアドのレムデシビルという薬が、COVID-19 の重症患者に効くっていうことなんですけども、例えばこれその論文の一つのフィギュアですけどもね、まあこれ患者がわーっていて、でこれ横軸が日にちなんですけども、でレムデシビル投与して、でこの黒四角がね亡くなってしまった人ですね、黒四角が亡くなってしまった人だけど、この白いひし形が重症だったのがレムデシビルによって回復してもう退院できるまでになった人、この白の四角は退院の人なんですよね。だからこれ別に完璧なデータじゃなくて、その投与した人としてない人をすごい比べてるとかそういうことでもないんですけども、重症患者の58例のうち36例で臨床的な改善が得られたと、 68% の人でその症状が良くなったっていうことなんですよね。ジム・クレーマー言ってるのはこれ完璧じゃないけども悪くはないと、で始まりとしてはいいニュースだと、でこっからどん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 まだ出てくるだろうってことなんですよね。で、一つの薬だけで治す必要はないから、こういう有望な薬をカクテルとして混ぜてもいいかもしれないし、で、ジム・クレーマー言ってるのはエイズの治療の始まりとかもこんなんだったけど、どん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 治るようになっていったんだと、だから有望だということですよね。はい、ということで、感染者数と死者数が多くて失業者も多くて決算も悪いかもしれなくてワクチンないんだけども、でも政府の弾薬があって、フェドの弾薬があって、石油減産合意もちょっとあって、で、コロナウイルスの治療にいいニュースも出始めているということで、あとチャートはどうなってるかというと、で、一つ前の動画でVIXから見るとイマイチなんじゃないかっていうのありましたよね。ちょっとおさらいしますと、 S&P500 上がってんのにVIX変わんないと、下がればいいんだけどねと、変わんないからそこはまだ先なんじゃないかっていうことだったんですけども、まあ今日今の時点でどうなってるかっていうと、で、こう今週に入ってまあ下がり始めてますよね。だからこれどうなのかな、どうなのかなってことですよね。で、チャートで言うとポジティブなデータもあるわけですよ。二番底はもうないんじゃない、もう歴史的にっていうデータがあるんですけども、これですね、二番底はない。で、これは誰の言葉をジム・クレーマー借りてるかというと、この人なんですね、ラリー・ウィリアムズさん。で、この人アメリカの有名な投資家と投機家なんですけども、まあ本とかも書いてて、で、この人名を馳せたのはですね、この1987年のフューチャートレーディングの大会があった時にワールドカップチャンピオンシップを取ってるんですよ。で、その時にその1年間でその1万ドルを100倍以上の110万ドルにしたっていう、こういうことで有名になって、すごい有名な投資家と投機家なんですけども、で、ジム・クレーマーはこの人を希代のチャートマスターだと言ってるんですよね。で、この人は指摘していることなんですけども、今これ高値がこれで、で、今のところの底値がこれで、で、今こう 50% ぐらい回復してると、 50% も超えてるところなんですよね。で、 50% 以上も回復したってことなんですよ。それでこのウィリアムズさん言ってるのは、1962年からの過去の9つのベアマーケットを見ると、 50% まで戻したらその後1回もこうやってこう2番底を試しに行ったことがないって言ってるんですよね。で、1930年代まで登って20個のベアマーケット見ても同様に2番底は1回も試しに行ってないと言ってるんですよ。ちょっとじゃあチャート見てみようじゃないかっていうことで、例えばジム・クレーマーこれ見てるのは1962年の時のベアマーケットなんですけども、まあこう高値から落ちますよね。そんで、こう 50% のとこまで上がったとこから、その後は下がらずに、その後もどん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 上がってますよね。一回も大底を割ることなく高値を取りに行ってると。で、例えば1970年。この時も大底から 50% 戻したら、ここが新しい底値になってると。このレベルで安定してると。で、一回もね、またここを試しに行かないってことですよ。で、一番タフな2008年、2009年見ようじゃないかって言ってて、
で、この時もこの高値からボーン落ちて、で、50% 戻ったら、やっぱりここがいい感じになって、サポートになって、で、もう一回ここ試しに行くようなことはないっていうことなんですよね。こっち方向に行くと。で、74年も、87年も、98年も、2003年も、ベアマーケットで見ると全部同様だと。で、もしウィリアムズが正しくて、歴史が本当にこうなんだったら、今もう最悪期は脱してることになると。で、ジム・クレーマー曰く決算シーズン始まるし、その数字もね、多分悪いだろうし、心配しなければいけないことはもうみんなわかってると。で、まだまだロックダウンの最中だし、多くの人が毎日死んでると。で、経済もハードな打撃を受け続けてるんだけども、だけど歴史はこういうことなんだと。で、ウィリアムズを信じると最悪期は脱してるんじゃないかということなんですよね。で、僕、ビックスのチャートの時も言いましたけども、まあ自分自身はですね、まあチャートは話半分に見てるんですよね。まあまあそういうこともあるかもしれないけど、っていうまああんまり鵜呑みにしないスタンスでいるんですけども、だってチャートで全部分かったらね、大金持ちになれますもんね。で、確かに 50% 戻ったらそれ以降ね、その2番とか試しに行かないっていう、そうかもしれないですけど、その 50% っていうのもね、なんかもうさじ加減で切ってるだけなんで、例えばこの1962年のチャート見ると結構キワキワですよね。こう大底つけて、で、ここまで戻って、まあだから 50% までは戻ってないけど、まあだいぶ戻って、で結構だいぶ下がったりもしてるじゃないですか。だからまあある程度の線引けば歴史上もないよっていうのは引けると思うんですけどね。だから話半分に聞いてますけども、でもなんか希望が大きくなるような視点だと思いますね。はい、ラストなんですけども、ジム・クレーマーがちょっとオプティミスティックに、そのちょっとずつ転換してきた、その原因としてのラストなんですけども、これですよね。活動再開への布石。これがちょっとずつ整えつつあるんじゃないかっていうことなんですよ。で、活動再開はもう議論されてて、かなり複雑な問題だと思うんですよね。で、このおなじみのね、アンソニー・ファウチさんも言ってるんですけども、このコロナウイルスね、もう電気のスイッチのオンオフみたいにいかないと。はい、もう全部治ったから、よし、活動再開しても絶対大丈夫だ、みたいなことにはならないって言ってるんですよね。それそうですよね。全員がもう陰性にいきなりなるってことはないですから。で、ちなみにトランプさん、ちょっとファウチさんをちょっとあれですよね。ちょっと煙たそうですよね。で、トランプさん以前この抗マラリア薬のヒドロキシクロロキンがすごい効く、これはもうゲームチェンジャーだみたいなことを言った時もファウチさん否定しましたし、あとファウチさん最近外出自粛制限もっと早く導入すべきだったんだけど、いやそれ自分は提言したんだけど上の方でいろいろあってできなかったみたいなことも言ったし、で、そういうこともあってトランプさんそのファウチさん解任すべきかみたいな、そういう他の議員のツイートをリツイートしたりして、あれ、ファウチさん解任されんの?みたいに一時期なったんですけども、でも昨日記者会見では、いやいやもうファウチは素晴らしいみたいなこと言ってましたよね。だからまたこう元さんに今戻ってる感じなんですけども。で、昨日記者会見ファウチさん喋ってましたけども、かなり気使って喋ってましたよね。で、自分は医療方面の専門家として言うべきことは言うと。だけど社会活動の再開は、それだけじゃなくていろんな問題絡むやつで、それはいろんな意見があって総合的に大統領が判断するだろうみたいなことを気遣って言ってた気がしたんですよね。それで僕がいるその東海岸のエリアでどうなってるかというと、昨日の発表ではニューヨーク州、ニュージャージー州、コネチカット州、ペンシルバニア州、デラウェア州及びロードアイランド州の各知事がそのクオモ知事主催のビデオ会議に集合して社会経済の再開のための連携を取ることを共同で発表したと。で、マサチューセッツ州知事も後で参加を表明ということなんですけども、で、今後は各州の首席補佐官と公衆衛生の責任者と経済開発の責任者からなるワーキンググループが再開のための計画を策定する予定ということで、再開のために動き出してるんですよね。だから両面がありますよね。公衆衛生面と経済の面と。公衆衛生の面ではね、永遠にもうロックダウンするのがいいと思うんですけども、そういうわけにもいかない、経済が死んじゃうからっていうことで両輪がいると思うんですよね。で、昨日のクオモ知事のメッセージなんですけども、社会経済活動の再開はデリケートなバランスをよく考慮して次の5段階を踏むと。1段階目、孤立を緩和させる、経済活動を増大させる、エッセンシャルワーカーからなる経済を再検討する、さらなる検査と予防措置を継続すると。で、これらにより感染率が増大しないようにするってことなんですよね。で、そのためには次の5点が必要だと。再開の計画はファクトとデータをベースに公衆衛生と経済の専門家によって策定されるべきと。だから両方いるってことですよね。で、政治家が行うべきではないっていうことなんですよ。で、近隣州と連携すると。で、経済、交通、学校などを一体として戦略を練ると。連邦政府の支援を得て
あとはマスクや手袋とか検温などの予防措置をできるだけ多く行うということで、これはもう大仕事ですよね。この再開は本当に大仕事だと思うんですよね。だけどすごくすごく大事なことだと思うんですけども、ジム・クレーマー言ってるのは、まあ、レムデシビルとかもあって、まあ、今後もね、僕ケブザラとかどうなるのかなと思ってるんですけども、そういうやつで、まあ、ワクチンはできないまでも、もし重症患者は対処できるようになるっていうことになれば、あと大事なのはテストだと。ジムクレーマー言ってるのは、テストの回数をもっともっと上げて、誰でも簡単にテストを受けられるようにしなければいけないと。それやりたいだけで、これに関しては、まあ、以前動画にもしましたけども、ジムクレーマー言ってるのはアボットとかね、サム・フィッシャーとかいろんな会社がよくやってて、で以前動画にしましたけども、 CVS とかウォルマートでの検査所を作ったりで、官民一体になってそのテストをどんどん上げようっていうのはもうやってるっていうことなんですよね。でそれはまず一つキーですよね。テストがやっぱみんな簡単にできるようにならないと再開するのはすごい難しいですよね。でジムクレーも言ってるのは、あと何が必要なのかと。で再開させるの早すぎて感染の波がぶり返して、もう第2波第3波っていう大波がまた来るっていうのは一番ダメだって、一番怖いってことですよね。で武漢封鎖解かれましたけども、またなんか封鎖されたみたいなニュースもありましたよね。だから そういう風にならないようにこう体制を整えなきゃいけないんだけど、何が必要なのかと、現実的にはどうすればいいのかと。でジムクレーマー言ってるのは、そのうちの一つの有効な手段としては、陽性の人と接触したかどうかっていうのを各個人が知れるようにするっていうのが大事なんだと。でだから自分はそのアップルとグーグルの発表にエキサイトしたんだって言ってるんですよね。でこれですよ、アップル&グーグルローンチジョイント COVID-19 トレーシングツールということなんですよね。でトラッキングのツールなんですよ。でこれどういうツールかと言いますと、先週発表されたんですけども、これですね、 COVID-19 コンタクトトレーシングテクノロジーということで、陽性の人と接触したらお前接触したよっていうことを知れるっていうツールなんですよね。だけどプライバシー守んなきゃいけないから、あいつが陽性だ、こいつが陽性だっていう特定なしに、だけど陽性の人とお前は接触したよっていうのは知れるツールなんですよ。で、どういうふうに働くのかというと、この Apple、Google のジョイントのサイトに載ってるんですけども、例えばこうなんですよね。このアリスさんっていう人がボブさんっていう人と会いましたと。で、おしゃべりしましたと。10分間おしゃべりしましたと。で、その時に、おのおののスマホに、このアプリが入ってると、このフリーのアプリがあるんですけども、このアプリが入ってると、その Bluetooth で、情報を交換し合うんですね。で、暗号化キーを交換し合うんで、誰っていうのは分かんないんだけども、後からトレースできると。で、何分、この暗号化キーのやつが近くにいたよっていうのは分かるわけですよね。で、2、3日後どうなるかというと、うわぁ、だるくなってきたわーってなって、テストしてみようってなって、もう誰でもテストできるようになってるはずですから。で、ポーンってテストしたら、うわぁ、陽性だったわーってなって、で、陽性だったら、まあ、ボブの同意のもとにですけども、この過去14日分の、この暗号キー頻繁に変わるんですけどね、過去14日分の暗号キーを、この陽性のやつの暗号キーみたいな感じで、クラウドに送られると。で、そしたらどうなるかと言いますと、で、その暗号キーと接触した人は、それは分かるようになるわけですよね。あ、陽性の暗号キーのやつと会ってたの、ここ、あ、その記録に残ってるよ、お前ってなって、で、このアリスさんに連絡が来るわけですよ。で、ボブさんが陽性だったとか、そういうね、その特定のことは分かんないんですよね。だけど、最近、あなたが接触したサムワン、誰かが COVID-19 ポジティブでしたよと。だから、こういう風にしてくださいというそのインストラクションが続いて送られてくると。で、ここら辺どうなのか分かんないですけどね。その様子を見てくださいなのか、その PCR 行ってくださいなのかね。まあ、その状況によると思うんですけども。で、こういうシステムも Apple と Google が組んで開発中だっていうことなんですよ。で、ジム・クレーマー言ってるのは、で、彼らのシステム使ったら iOS か Android のスマホの機種でフリーアプリをダウンロードするだけで陽性者と接触したかどうか分かるようになってると。で、これはプライバシー守られてて、まあ本当のところはどうか分かりませんけどね。まあいろんななんかきな臭いことありましたから。だけど原則プライバシーは守られてて、政府はあなたの言動や移動や誰とどこで会ってるかと。そういうことを知ることは一切できないと。自分たちは中国と違うんだと。でジム・クレーマー言ってるのは、このパートナーシップはすごく大きい意味を持つと思うと。で、このコンタクトトレーシングっていうのは生活を元に戻すのに絶対に必要なシステムなんだと。めちゃくちゃ賢い人たちがめちゃくちゃいいシステムを開発してて、
で、このシステムは5月の中旬までに使えるようになるはずだって言ってるんですよね。だから結局ワクチンできればいいですけども、それには1年以上かかるわけで、そこには待てないわけですよね。だから経済面も考慮して妥協を織り交ぜながら、でコロナウイルスの陽性の人がゼロになるってことは多分ありえないんですよね。で無症状の人もキャリアになってるかもしれないから、だからやっぱ経済活動の再開のためにはですね、まずテストが誰でもすぐ受けれるようにすると。で、こう徐々に再開した時になんか怖くなりますよね。で、症状があったらすぐテストを受けて、その日のうちに結果出て、で陽性の人はもう2週間じゃあリモートワークしてくださいよ、他の人は外で働けるけどっていう風にするってことですよね。でもその症状が出た人だけじゃなくてですね、可能性として陽性の人と接触をした人も分かるようにそのトレーシング技術があって、でこれがあればより安心ですよね。陽性の人と接触した時には、それが分かった時にスマホに連絡が来て、じゃあ自分も気をつけよう、テストしてみようとか、そういうことになるわけですよね。でさらにそのワクチンはまだできないんだけども、先生重症になってすごい ICU とかに行っても、薬でそこの重症化は治療できて元に戻れると。だからレムデシビルはいい例ですけども、他にもいろんなこういう薬今試されているやつが、いや効果あるよっていうのは出てくると思うんですよね。でこれは3つが揃ったら、そのウイルスに対する恐怖がすごい低くなって、それで経済活動が再開できるっていう、これはクレーマー言ってることなんですよ。で結局ね、小手先だけだと安心感って多分戻んないと思うんですよね。で今の状況でなんかこううやむやにしてテストも全然できずに、陽性者との接触も分からずに、で重症になったらもう死んでしまうみたいな状態だったら、例えば経済再開したって、いやその人と接触はしたくないし、で野球とかサッカーとか絶対見に行かないじゃないですか。あの人混みにずっといたりできないじゃないですか。だからもうこの3つセットが最低限ちゃんと経済活動を再開するためにすごい必要なんですよね。でそれに向けてアメリカはそう官民一体となってやってるということですよね。でこういうのが進んでくれば本当に経済の再開が現実味を帯びてくると。で次の焦点はこれいつ再開するのかですよね。ちょっとずつだと思うんですけども、段階を踏んで、だからそこがすごい注目ですよね。で今日は以上です。聞いていただいてどうもありがとうございました。でこれからもジムクレーマーフォローしますので、まだの方はぜひチャンネル登録どうぞよろしくお願いします。あそうだ、あと1枚あったなった、まあいいや。あまあこれでもあんま関係ないことなんで聞いてくださらなくていいんですけども、あの最近ねトランプ大統領結構頻繁に記者会見してるんですよ。で僕昨日ライブで聞いてたんですけども、まあもう2時間ぐらいですよ。でまあもうじっくり聞いてるわけじゃなくて、まあ仕事もしながら流し聞きしてたんですけど、で僕あと最近その日本の患者数がどれぐらい増えるのかなってすごい気になるんで、日本のニュースも結構見るようにしてるんですよね。でまあ最近というかここ 1,2 ヶ月ですかね、コロナウイルスがどんどんひどくなってく時にもう両方見てるんですけども、でそれ両方見ててやっぱ感じるのは、で昨日のトランプさんの記者会見とかでも、これそのムニューチンさんに変わったりファウチさんに変わったりね、そのペンスさんもちょっと喋ってましたけども、ほとんどトランプさん喋ってるんですよ。で他の人の番でもそのトランプさんの管轄のとことかはトランプさんもすぐシャシャリ出てきて、それはこうだと、なお前何言ってんだっていうことを言うわけですよね。でトランプさんはもうほんと最近頻繁に記者会見してて、でまあざっくり言うと僕それ結構いいと思うんですよね。すごい好きなんですよ。でも原稿を読む時もありますけども、でも記者の質問に答えることも多いし、でも自分のことで自分の考えをボンボン喋ってるわけですよ。でそれはもう物議醸しますよ。例えば昨日聞いててその記者たちがちょっと色めきだったのは、その大統領の権限のところですよ。その大統領のオーソリティがその州知事より勝ると、経済活動の再開は俺が決めるみたいなことを言ってるんですよね。でそれって州知事が決めるんじゃない、州知事の意見はどうなるんだみたいな、いや俺が緊急事態の時は大統領だよみたいなね。でそうやって、ね、物議醸しますよ。でそもそもトランプさんってそのコロナウイルス この初期の時はそれは風邪だよとかね、こんな軽い風邪だよと、インフルエンザの方が死んでるじゃないかみたいなのをどんどん言ってたんで、でも全然その言ってることが正しいこととかじゃないんですけども、で昨日の記者会見でも記者がもっと早く自粛すべきだったんじゃないのみたいな、でそれはもう、ね、一方的にこう抗弁するわけですよ。お前ら1月の時はもう誰もいなかったんだぞ死者がとかね、でちょっとずれた論調をやりながら、だけどその言ってることは物議を醸す時もありますし、論戦にならない時もありますし、だけどこういうその生の声をね、トランプさん別に原稿読んでないわけですから、本当に思ってることを、まあ、建前いっぱいあると思いますけども、ちゃんと言うっていうのを、それももう2時間の間ですよ。でその昨日だけじゃないですよ。最近頻繁にそういうことをやってて、自分の眼科を述べると。必ずしも全部がいいとは言わないけども、
で、かたやですね、日本のニュース見てると、僕、安倍さんがね、そういうことやってるの、あんまり見たことないんですよ。僕側に届いてないだけですかね。安倍さんってそういうことやってても、僕は知らないだけかもしれないですけども、そういうのこう、見たことないんですよね。で、例えばね、イギリスのジョンソンさんとかも、そのコロナウイルスかかった時に、その自宅待機になって、で、その時もね、すごい切実に、その自宅から放送してたじゃないですか。頼むから、その政府の言うことを聞いて家にいてくれと。もうすごい切実に自分の言葉でこうやって喋ってて、なんか僕はですね、希望としてはですね、その安倍さんもですね、もっとなんかもうペーパー読むんじゃなくて、あとは誰かのね、なんか、どうせ誰か作ったんでしょみたいなことを、その言わなきゃいけないから言うとかじゃなくて、自分の言葉でもっと切実にこう、語りかけてくれないかなっていうのが思うんですよね。僕アメリカに住んでますけど、日本人なんで、安倍さんにもっとこう、なんかその壁をね、どんどん隔てた向こう側で喋ってるような、ずっとそんな感じするんですけど、そうじゃなくて、もっと別にその完璧な言葉じゃなくても、多少失言があっても、まあだからね、なんか漢字とか読み間違うとみんなわーわー言うからもうそうなってしまうのかもしれないですけどね。だからもっと自分の言葉でね、だって今すごい大変な人いっぱいいると思うんですよ。その中小企業の人とかね。その自分でその飲食系のやってる人とか、もっとこうそのなんかこうポーズじゃなくて自分の言葉でなんか言わないのかなって僕思ってるんですよね。まあ余計なことかもしれないですけども、いやほらでもほらツイッターで犬とか撫でるんじゃなくて。 And that, ladies and gentlemen, is the conclusion of the lightning round.